1794年1月19日、佐賀県で誕生。1812年、唐津藩主となる、時の将軍、徳川家斉のずさんな政治に我慢できず、幕府の要職に就くため、ありとあらゆる手を使い、1816年、奏者番となる。奏者番とは、武家の礼儀作法を教える役職。しかし、唐津藩では、それ以上の役職は望めないので、自ら浜松藩へ転封依頼をする。いくら出世コースとはいえ、給料は25万石から15万石に減ることになる。心配のあまり、ある家臣は彼を説得したが聞き入れられず、自害した者もいた。1817年晴れて浜松藩主となり、彼は出世をしていった。1834年老中となる。しかし将軍徳川家斉が権力を振るっていて、なかなか独自の政策が行えなかった。国中で飢饉、インフレで財政難に。1837年大塩平八郎の乱が起きる。1841年家斉が亡くなると、彼は前方の改革を行う。家斉の側近を罷免し、遠山景元などを起用。主な改革は、贅沢品の販売禁止、強制芝居小屋の禁止、奉公人の給料を下げる、倒産した農民を強制的に帰村させ開墾させた、出稼ぎ禁止、収益の高い土地を幕府のものにする、挙げ地令発布、部下や民から信用をなくし、1843年罷免、失脚。1844年老中を再任するが、かつての情熱はなかった。1845年賄賂の罪で山形藩へ転封。補足、彼は家康の叔父水野信元の子孫である。1851年帰らぬ人となりました。それは誰？